ナムダ新情混合、ナムダ新情混合、ナムダ新情混合。今日はテストを兼ねて消防現象を読んでみたいと思います。定本は道元禅師全集、水野先生の訳中みたいなんですけれども、水野先生って東北大なのになんで宮城県図書館にないのってことで、青森県図書館から借りてきた。消防現象第1現状考案、ここから読んでいきます。現状考案じゃない、弁道話だ、弁道話だから、ここはまだ消防現象に入らないじゃないかね。どうなのそれって。まあ後で直そう。弁道話、弁道道、なんだこれ、消防現象じゃねえじゃん、なんか騙された気がしたぞ。まあいい、まあいいか。なんか道元ってこの顔がちょっと照れそうだよね、こんな顔で見つめられたら。なんかこれ月見をしているらしいですね。それでは注釈からいきます。注釈じゃない、解説から。弁道話は、寛喜神武、西暦でいうと1231年中秋日に、中秋日に記された貴長後4年、なお道場を持つに至らず、いわゆる運輸表記といわれる時代の戦術である。日本で大蔵経を読むこと2回、漢訳経典をあまねく少量して、なお残る疑問を解決するために日宗3年という大事業を勧業し、天道女性のもとで消防の仏法と経典の仏教と2つないことを確認し、この教えこそ日本人の、日本の人々を救うものとして、激用の時を迎えるべく諸法への働きかけもされたと思われるが、正しいものは正しいがゆえに世に迎え入れられないのみではなく、迫害まで受ける恐れがあったと考えられる。後の道元禅師の生涯を知る者は、高照寺で10年の活動を展開し、さらに北越の地で永平寺を開き、700年800年の後までも絶えないその収支が伝わる根本を築かれたことを当然のこととしているが、武力横行の世の中、どのようなことで命を落とすかも計り知れない時世であった。随文記3-9に、たとえ我を殺さんとしたる人なりともという言葉があり、歴代祖師にもその例があるが、道元禅師自身にとっても決して言葉だけのものではなかったのである。そうした中で道念を先とする真実の山岳者が少子に会わないばかりに久しく迷境に沈むことを憐れみ、自分と同じように道を尋ねて運輸表記する山岳の神流のために書き残すつもりで書かれたのがこの弁道話である。岩手県消防寺に残る弁道話は、今ここに掲げる弁道話とは本文の違うところがある。おそらくは草稿本と思われる。仏家の正伝、それ仏家ですかね、宗門の正伝において古今を通じて揺るぎない真実を説くことはもちろんであるが、当時の宗教界の常識に従って後にまとめられる消防現象とは違う立場で言葉を使っているところは注意して読むべきだろう。なぜこのお話がここに入っているのかは分かりませんけれども、せっかくですから読んでまいりましょう。よし、行くぞ。弁道は、原文、諸仏如来共に妙法を鍛錬して、あの久保大を称するに最上無為の妙術たり、これただ仏に授けて横島なることなきは、すなわち自由三昧その標準なり。現代語訳、諸仏という如来は皆共に妙法を自己から自己に鍛錬して無常の悟りを実証するのであるが、その時最上で人間の営みの全くない妙術がある、絶えなる術がある。これはただ仏が仏に授けて少しの狂いもないものであるが、それは自重三昧がその標準である。役になってないという気がしますが、一応注釈の助けを借りていきます。諸仏如来というのは、ここを注釈、この諸仏は何々如来何々如来と言われる如来ではなく、
玄奘公案の巻の冒頭に出る諸法すなわち四大五運が仏の修行をして実現する仏である。まあいいか、妙法というのは仏法に同じ、妙法蓮華経の妙法も同じ、まあ正法ですね、正しい教えという意味ですね。丹田というのは他から伝えるのではなく自己から自己に伝えるから丹田という。まあ、あの密教でいうとね、密教の四諦相乗というのは丹田と同じことですね。まあ、あの概念上はそう言えると思います。次に義従三昧、仏が自らに備わる利益功徳を自ら受け用いて三昧ごめんなさい受け用いてする三昧、三昧は正寿、正しい姿勢での生き方。まああの自ら一人受けしている状態と同じと、自分の悟りの絶えなる境地を自分で楽しんでいる状態。さて続き、原文、この三昧に湯気するに丹座三千を正門とせり、この法は人々の分量に豊かに備われりといえども、いまだ主せざるには現れず、生せざるには得ることなし、放てば手に見てり、言ったの気はならんにゃ、語れば口に密、獣王極まりなし、諸仏の常にこの中に、十字たる各々の方面に知覚を残さず、群情の常しなえにこの中に使用する、各々の知覚に方面を現れず。現代語訳、この三昧に遊ぶには正しい姿勢で座禅するのをそのまっすぐな入り方としている。この法すなわち妙法仏法は明々の身の上に何不足なく備わっているのであるから、修行しないと実現しないし、修行して実証しないと自分のものにならない。丹座三禅ですが、三禅というのは自ら座禅することが三禅である。まあそうですね、自分でやらないとね、人にご飯食べてもらってもお腹いっぱいになりませんしね。のびさんどうもお茶ありがとうございます、っていうかカフェラテ、おおおしゃれおしゃれ。はい、さあ続き、この法は人間の意識作用で捉えることをやめると、手にいっぱいになる、一であるとか他であるとかの問題ではない、語れば口にいっぱいになる、獣王に語り続けて極まることがない、まあ、自由自在であると。修行して仏を実現している諸仏は常にこの妙法の中にあって正法を、ごめんなさい諸法諸々の法を従事していて、保っていてですね、どの方面においても知覚の跡形を残さない。群情、群れて生きているというのは何かというと衆生ですが、群情も永遠にこの中での妙法を使用していて、それぞれの知覚においてその対象がどの方面から来るのかはっきりしない、まーちゃん慌てたもんでまたアカウント間違えた、慌てちゃなんかそのお茶の名付け方がヨミタンと被りますね。みんな仲いいな本当に。原文、今押しうる工夫弁道は、少女に万法を荒らしめ、出路に一如を行ずるなり、その長官突落の時、この世知目に関わらんにゃ。現代語訳、今ここに教える功夫弁道、すなわち手間暇かけての座禅修行は、真実の実証の上にあらゆる物事を存在させ、真実を実証した上で一歩踏み出すところに真実と全く一つの、行を行ずるのである。正定と出路と正定、正は証拠の正、定は上ですね、正定と出路、出る道等を隔てる席を立ち越えて、脱落すなわち信心の下脱を得た時には、こうした区切りを問題にすることがあろうか、ありはしない。この信心脱落っていうのはよく聞きますね。原文、よ法心愚法よりこの方、我が長の偏方に知識をとぶらいき、ちなみに賢人の善行を見る、
愛したごうそうか速やかに休会を経たりいささか臨在の家風を聞く善行は阻止聖和尚の上足として一人無常の仏法を承伝せりあえて余敗の並ぶべきにあらず現代語訳私道元は発心し法を求めて以来我が日本のあらゆる寺院に法の指導者を訪ねたその折建仁寺の 仏寿坊明禅師にお目にかかったそして修行の生活を共にして早くも9回の春秋を過ごしたその間に少々臨済の家風を聞いた明禅師は我が国に臨済禅を伝えた祖師陽西禅師の第一のお弟子としてただ一人無常の仏法を承伝しておいでになった他の弟子たちはとても肩を並べるにも及ばなかった原文よ重ねて大宗国に赴き知識を両節に飛ぶらい家風を御門に聞くついに大白法の女性のことですけどね真と振ってありますねどうしようかな、まあいいだろう上禅寺に参じて一生三学の大事ここに終わりぬそれより後大宗上帝の始め本教に帰りしすなわち愚法苦笑を思いとせりなお絨毯を肩に置けるがごとし現代語訳私はその上大宗国に出かけて行き石膏、まあ、川ですねの両岸にあった十山実説の指導者を訪ねて、五家といわれる各宗の宗風を聞いたそしてとうとう大白峰すなわち天道山慶徳寺の如上禅寺について修行し生涯座禅の生活に徹する大事を成し終えたそれ以来大宗国の上帝という年号の始めすなわち1228年生まれ故郷の京都に帰ったその時から法を広め衆生を救うことを念願としたまるで重荷を肩に乗せているようであるしかあるに愚図の頃法華仙激用の時を待つゆえにしばらく運輸表記してまさに先哲の風を聞こえんとすただしおのずから妙理にかかわらず同年を先と仙真実の山岳あらんかいたずらに邪視に惑わされて乱れに生涯を覆い虚衆自教に酔うて久しく明教に沈まん何によりてか般若の少々を長じ徳道の時を変頻道は今運輸表記をこととすればいずれの参戦をかとぶらわんこれを憐れむゆえに目の当たり大宗国にして前輪の風紀を検問し知識の原始を品字世史を印集めて山岳感動の人に残して仏家の称号を知らしめんとすこれ心血ならんかも現代語訳ではあるが仏法を広く行き渡らせようとする心の重荷を下ろして力いっぱい法を解き示す時節を待つために当分は運輸表記すなわち雲のように行き浮草のように宿る一所不住の暮らしをして優れた先人のなされ方を教えようとしているただ多くの人の中にもしも名利すなわち名誉と利益を問題とせずに道に志す思いを第一とする真実の山岳者がいるとしたらその人は益もなく不正の死に惑わされてむやみと正しい理解がくらまされ内容もない独りよがりに満足して長く迷いの国に沈むであろう。それでは何によって自己に備わる仏の知恵の正しい種子を種をですね育てて仏道を身につける時が得られよう。得られはしない。私は貧道っていう貧しい道っていうのはあの僧侶の一人称ですね。私は今は一定の道場を持たぬ運輸表記の暮らしをしておるから。どこの山どこの川を訪ねることがあろう
尋ねるところもない。こういう人を気の毒に思うために、大祖国で親しく検問した前輪の修行の、仕方や決まり、また仏法の指導者から受けてきた仏法の奥深い趣旨をまとめて書きつけ参禅し、仏道を習おうとする人に残して仏家の称号を知らせようとするのである。これこそ真決、すなわち真の秘訣というものであろうよ。ここでちょっと面白いなと思ったのは、この聞こえる、聞こえんとすという、まさに先哲の風を聞こえんとすの聞こゆというのは、注釈、平安時代、下から上に申し上げる、聞かれるようにするという意味があり、ここでは教えるという意味に用いている。それからこれですね、おのずから妙理にかかわらず、このおのずからというのは多くの中の一つと、こういう意味のようでございます。ちょっとやっぱり今と使い方が違うところがございますね。さて続きいきます。原文、いわく大師釈尊、霊前衛上にして法を箇所につけ、祖祖昇殿して菩提達磨尊者に至る、尊者自ら親鸞国に赴き、法を衛下大師につけき、これ当地の仏法伝来の始めなり。現代語訳、仏法の真の秘訣は次のように言われる。大師釈尊は これいいですね。ここね、ほら昔のお手紙なんか書くときに、相手のことを書くときって、その文章の途中であってもそこで行を無理やり開業したってね、冒頭に出したりいたしますでしょ。ここね、そういうふうにね、大師釈尊ね、多分その元々の原稿もそうなってるからなんでしょうね。ここで活字に直した時もですね、そのようにわざわざ、冒頭に持ってきてますね。開業していいですね、こういうのね。平出というようでございますが、ただし、平らに出ると書きますが、その人を敬ってわざと行頭に書く書き方、霊山衛上で釈尊がうどん毛を念じ、摩訶迦叶が微笑して法が伝わったという、釈迦念華微笑というやつですね。ちょっと読みますよ。大師釈尊は領寿仙の仏弟子たちの集まりにおいて、法を摩訶迦叶に付属され、以後祖師から祖師へ昇殿して菩提達磨尊者に至った。尊者は自身親鸞国というのは、すなわち中国ですね、に行かれて法を衛下大師に付属された。これが中国に仏法が伝来した最初である。注釈、世尊その神領禅に衛上にましまして、マシマシっていうとタッキーが出てきそうなんですけど、花を念じて衆に示したもう、この時衆皆目前たり、ただ箇所尊者のみ破顔未消せり、世尊曰く、これなんか漢文になってますね。御有消防現像涅槃妙心実相無相未妙法門不流文字狂下別伝不食摩訶迦叶、以上東洋州一世尊称。この天気は経典では大梵天の、文仏決議経、これは義経のようですが、があるのみであるが、禅門では宋代以来、不法説として一般に言われてきた。維新伝心のお話ですね。原文、核のごとく丹田しておのずから六祖大観禅寺に至る、この時真実の仏法まさに当館に流縁して世知目に関わらぬ胸現れき、時に六祖に二位の迅速ありき、南学の衛上と制限の行師となり、共に仏鎮の伝示して同じう人伝の同士なり、その二派のルズするによく御門開けたり、いわゆる方言宗、異行宗、曹洞宗、雲門宗、臨済宗なり、現在大僧には臨済宗のみ天下にあまねし、御家異なれども、ただ一仏信人なり。現代語訳、このように仏道を学ぶ人から人へと鍛錬して、
短歌の短ですね、一つという意味ですね。伝は伝わる、丹田して、多くの中で六祖大観絵のお禅師まで来た。この時真実の仏法は間違いなく中国に行き渡り、正常と出路の節目が問題にならない内容がはっきりした。正は証拠の正、上は上、出路は、出る道と書きます。正常と出路の、節目が問題にならない内容がはっきりした。この時六祖大観禅師にお二方の優れたお弟子がおられた。南岳の恵上禅師と清源の行思禅師とである。どちらも仏心、仏の因というのは、仏心因、仏の心の因、これは何かというと、注釈、仏としての在り方を形に表したもの、身は結果不挫し、口は固く閉じ、心に善なく、一切の分別をしない座禅の姿。このような姿を身につけて、同じく天上界、人間界にわたる同志である。この二派が広まる中で5つの門派が開けた。いわゆる方言宗、異行宗、曹洞宗、雲蒙宗、臨済宗である。現在 大宗国では臨済宗だけが天下に行き渡っている。この五家はそれぞれ別の家門を建てているが、仏心院としてはただ一つである。原文、大宗国も五官よりこの方、強弱の後を垂れて一点にしけりといえども、私有未だ定めざりき、祖師生来の後直に葛藤の根源を切り、純一の仏法を広まれり、我が国もまた死かあらんことを恋願うべし。現代も訳、大宗国も五官以来、強弱というのは教えを書いた書物テキストですね、が西方から伝わって、インドから伝わってってことですね、天下に広まっているが、その中でどれが優れているのか一定していなかった。五巻の明帝の時にですね、五巻光明帝永平10年、西暦でいうと67年、火生魔頭と軸鳳蘭が王子に従うて洛陽に来て、四十二正経を訳出したのが仏法当然の始めとされる。この話は置いといて、それで、その中でどれが優れているのか一定していなかった。祖師菩提達磨尊者が中国に来られて後は、直ちに鶴草や藤鶴の絡まるような紛糾を極めた議論の根源を断ち切り、ただ一つの混じり気のない仏法が広まった。我が国もまたそのようにあることを願うべきである。原文、いわく仏法を従事せし、諸祖並びに諸仏ともに自重三昧に短在行するを、その介護の正しき道とせり、祭典統治悟りを得し人、その風に従えり、これ獅子密かに明術と昇殿し、心血を貧じせしによりてなり。現代語訳、また仏法の真の秘訣として次のことが言われる。仏法を完全に身につけた諸祖並びに諸仏は、皆自重三昧において正しい姿勢で座禅し、それによって行ずるのを、その悟りを開く間違いない方法とした。インド、中国、どこでも悟りを得た人はそのやり方に従っている。これは師から弟子へ親しくこの座禅の妙術を昇殿し、正しく伝えですね、心血すなわち真の秘訣を受けて身につけたことによるのである。原文、宗門の昇殿に曰く、この丹田正直の仏法は最上の中に最上なり、三賢知識の始めより、さらに昇降礼拝念仏主三関金を用いず、ただし他座して信心脱落することを得よ。現代語訳、この宗門の正しい教えでは次のように言う。この丹田、すなわち自己から自己に伝える正直のまっすぐに正しい仏法は、最上の中でも最上である。指導者にお目にかかって教えを受ける最初から、全く昇降礼拝念仏主三、主三というのは三下ですね、
懺悔、仏前の懺悔の儀式、環境、まあ、お経を読むことですね、見ながら読むことですね、を役に立てることなく、ただただ座禅をして信心の脱落を得なさい。この信心の脱落、一応ここの注釈を見ると、信心の束縛から下脱すること、まあ、つきものが落ちたようななんてよくね、置いといて、続き原文、もし人一時なりというとも、三号に仏珍の表紙三枚に探査するとき、偏北海皆仏珍となり、人国子供徳さりとなる、悟りとなる。ゆえに諸仏如来をしては本寺の崩落を増し、各道の将軍を新たにする、および十方崩壊三途六道の分類皆ともに一時に信心明星にして、大事下脱を称し、本来面目現ずるとき、諸法皆小学を称栄し、万物ともに仏心の使用して速やかに生への偏在を一朝して、各獣王に探査し、一時に無等道の大法輪の展示、苦境無為の人般若を開演す。現代語訳、もし人もし人が一時でも身と口と心との三号に仏心印を表して正しい座禅をするときには、物事のある限りのすべての世界は皆仏心印となり、虚空全体は残るところなく悟りになる。なるほど。であるから諸仏如来はその本源のあり方としての法の楽しみを増し、悟りの道の飾りを新しくする。それから東西南北上下四位の十方の崩壊、地獄餓鬼畜生の三楽道、それに修羅人間天上の三界を加えた六道にある衆生は皆ともに同時に信心が明るく清らかになって、絶対下脱の境地を実証し、本来の面目が現前するとき、諸法すなわち四大五運十八戒は皆仏の悟りを実証し得得し、万物は同じく仏の身を使用して、直ちに法を実証し得得するというあたりを飛び越えて、釈尊と同じく菩提樹下に探査し、一遍にそれと等しいものの全くない仏の大説法を行い、究極であり人間の営みの全くない奥深い仏の知恵を説き述べるのである。いや、丁寧に訳していますね。原文、これらの東照学、さらに帰りて親しく愛妙視する身近用がゆえに、この座禅人各にとして信心脱落し、従来造への知見資料を切断して天人の仏法に生栄し、あまねく未人在束縛の諸仏如来の道場ごとに仏事を除発し、広く仏向上の木に香ぶらしめて、よく仏向上の仏向上の参っちゃうな、法を激揚す。この時十方崩壊の土地草木障壁瓦礫皆仏事をなすをもて、その起こすところの風水の利益に預かるともがら、皆人名不可思議の仏家に妙視せられて、近き悟りを表すこの垂下を受有する類、皆本性の化仏を修繕するゆえに、これらの類と愚従して同語する者、またことごとく相互いに無遇の仏徳備わり、天殿交差して無人無間断不可思議不可少量の仏法を偏北海の内下に流通するものない、しかあれどもこの諸々の当人の近くに根ぜざらしむることは、常中の無造作にして直将なるをもてなり、もし権ルの思いのごとく首相を両断にあらせば、おのおの愛各地すべきなり、もし各地に交わるは消息にあらず、消息には名状を及ばざるがゆえに。現代語訳、これらの東照学すなわち仏たちは、さらに逆に目に見えないところで互いに親しく助け合う道が通ずるので、この座禅人はしっかりと信心の束縛から下脱し、これまでの混じり気のある汚れた知覚や資料を断ち切って、もともと真実である仏法に実証をもって栄入し、
微塵の数ほどの、仏限無限に多くの諸仏如来の道場ごとに余すところなく仏の教化を助け、広く仏となったその先の文法者に教えを垂れ、仏となったその先の法を勢い強く解き立てる。この時十方のあらゆる物事の世界の土地、草木、垣根と壁、瓦と小石が皆仏の教化をするので、それらのコースところの風や水の利益に預かる者どもは皆神妙不可思議な仏の華道に目に見えないところで助けられて、自身に親しい悟りを実現するのである。これらの水や火を受け用いる仲間は皆本来真実を実証している仏の華道を巡り巡らせるので、これらの仲間と共に住み言葉を通じ合っている者もまた残らず、お互いに無給の仏徳が備わり、次から次へと広く働きを及ぼして、尽きることなく途切れることなく、人間の思議も及ばず測ることもできない仏法を遍北海、北海にあまねしと書きますが、あらゆる物事のある世界全体の内にも外にも行き渡らせるのである。そうではあるけれども、これらの多くのことが座禅をしている本人の近くに入ってこないようになっていることは、寂静無為の座禅の中で人間の仕業が全くない直接の実証であるからである。もし凡流すなわち普通の人の考えるように修行とその実証を段階的なものとするならば、互いに別のものとして知覚し認識するはずである。もし知覚やに意識に入ってくるものならば、消息すなわち真実の実証の原則ではない。真実の実証の原則には人間の迷っている分別判断は手が届かないものであるからである。ちょっと注釈、仏向上の木、仏になったその先の生き方をする人、木というのは機械とかの木ですが、旗という字ですが、木は教えを受けて悟る文法者。さて続きいきます。原文、また信教とともに城中の商入御室あれども、自自由の境外なる表自陣を動かさず、一層破らず、広大の仏寺、人人未明の仏教をなす。この華道の及ぶところの草木土地、共に大光明を話し、人妙法を説くこと極まる時なし。草木障壁はよく梵鐘顔料のために専用し、梵鐘顔料はかつて草木障壁のために延長す。自覚学者の境外もとより焦燥を備えて欠けたることなく、消息しけ消息行われて怠る時なからしむ。現代語訳、また心すなわち座禅人の生きている全体と六根六式の対境と考えられる六境とはなんかいやー、丁寧に訳してはいるんですけども、これはやっぱりこの用語を知ってないと厳しいですね。要するにその人間とですね、その人間が認識することのできる世界、人間を包む環境と言ってもいいのかな、環境はちょっと違うかな、六境とはどちらもこの静かに座る座禅の中で真実の実証としていい悟りとして出る働きが行われているのであるが、自自由の、仏に備わる功徳利益を自ら受け持ち、その崩落を味わう境界にあるので、まあ、一人受けしている状態ですね。現実の一陣をも動かさず、一層を破壊することなく、そのまま広大な仏の教化、人人未明の仏の華道をする。この華道の行き届くところの草木土地はどれもどれも大光明を放ち、仏の深い不可思議の法を説くことは極まる時がない。草と木と垣根と壁は凡人商人およびあらゆる魂ある存在のために法を述べ上げ、凡人、商人およびあらゆる魂あるものは反対に草と木と垣根と壁とのために真実の法を述べ立てる。自覚すなわち自らの悟り、覚他すなわち他を悟るの仏の境界は
本来真実を実証している姿を備えて欠けたことがなく、消息すなわち真実の実証の原則が行われてやむ時がないようにさせる。原文、ここ表わずかに一人一時の座禅なりといえども、一人一時の座禅なりといえども、諸法と相妙し、諸事とまどかに通ずるがゆえに、無人崩壊の中に古来源に上合の仏家道寺をなすなり、ひひともに一等の道主なり道将なり、ただ座上の衆のみにあらず、空を打ちて響きをなすこと等の前後に妙称面々たるものなり、この際のみに限らんにゃ、白頭皆本面目に本修行を備えて計り計るべきにあらず、知るべし、たとえ十方無量豪華社衆の諸仏ともに力を励まして、仏知恵をもて一人座禅の功徳を計り知り極めん、ちょっと待って、計り知り極めんとすというとも、あえてほとりを得ること あらじ。現代語訳、こういうことでほんの一人一時の座禅であっても、次第五運十八回の諸法と互いに目に見えないところで一つになり、あらゆる時と何不足なく通じ合うから、無人北海、すなわち無限の物事の存在する世界の中で、過去現在未来にわたり、いつに変わらぬ仏の共同の仕事をするのである。それらのどれもどれも皆ただ一つの同じ真実の修行であり、同じ真実の実証である。ただ座禅修行の時だけではなく、空を打って響きの出ることは、至極で鐘を一つきする前後にも絶えなる声が続いて絶えないのと同じである。この程度のことではない、百と百の頭と書きますが、あらゆる物事の一つ一つが皆本来真実の面目に本来の修行を備えて、人間の資料分別で推し量り推測することはできない。原文、知るべし、たとえ十方無量豪華社種の諸仏ともに力を励まして、仏知恵をもて一人座禅の功徳を量り知り極めんとすというとも、あえてほとりを得ることあらじ。さっきここ読みましたね。現代語訳、わかるであろう、余震場十方無量のガンジス川の砂の数ほどの諸仏が一緒に力を振るって、仏の知恵でもって一人が座禅する功徳を推し量り知り尽くそうとしても、到底その再現を極めることはできないであろう。原文、今この座禅の功徳広大なることを聞き終わんぬ、愚かならん人、疑うて言わん。仏法に多くの門あり、何をもってか人へに座禅を進むるや。ここから Q&A のコーナーですね。現代語訳、これでこの座禅の功徳が広大であることは確かに受けたまわった。しかし愚かな人は疑って言うであろう。仏法には多くの入り口がある、どういうわけでひたすら座禅だけを進めるのかと。原文、示して曰く、これ仏法の証文なるをもてなり。現代語訳、教えて言うには、これが仏法の証文、すなわち正しい入り口だからである。まあ、正門であると。うちの大学はなんか正門がちっちゃかったから、みんな裏門から入ってましたね。なんかずっとあっちは裏門だと思ってましたね、私。何のこと？次に第2の Q&A ですね。原文、とって曰く、何ぞ一人正門とする。現代語訳、尋ねて言うには、なんでこの座禅だけを正門、すなわち正しい入り口とするのか。原文、示して曰く、大師釈尊、まさしく徳道の明術と承伝し、また三世の如来共に座禅より徳道せり、このゆえに正門なることを愛伝えたるなり、しかのみにあらず祭天当地の諸祖皆座禅より徳道せるなり、ゆえに今正門の人伝に示す。現代語訳、教えて言うには、大師釈尊が
Okay、釈尊が紛れもなく得道の妙術としてこの座禅を承伝され、また過去現在未来の三世の如来が皆座禅から道を得られた、そういうわけで座禅が正門正門であることを代々伝えてきたのである。そればかりではない、インド中国の祖師方が皆座禅から道を得られたのである。だから今正門を正門を人間界の人にも天上界の人にも教えるのである。原文とって曰く、あるいは如来の妙術を、承伝し、または祖師の後を尋ねるによらん、誠に凡慮の及ぶにあらず、鹿はあれども度胸念仏った、おのずから悟りの因縁となりぬべし、ただ虚しゅう座してなすところなからん、何によりてか悟りを得る頼りとならん。3つ目ですね、尋ねて言うには、あるいは如来の妙術として座禅を承伝し、または祖師方のなされた後を尋ねた結果によるものであろう。それはまことに我々普通の人間の考えを及ぶところではない。ではあるが、お経を読んだり念仏したりすることは多くやっているうちには悟りの因縁となることもあるに違いない。ただ無ないように座って何もすることのない座禅が、なんで悟りを得る手がかりとなるのか。これはね、まあわかるよね。この質問は非常に凡人としてはわかりますよね。なんか一生懸命やった方が修行のような感じがしちゃうもんね。これは私もよく修行行ってきましたとか言うと、修行って滝に打たれるのとか、なんかそんな風にいつも聞かれますね。ではこの答えの部分ですね。原文示していわく、何時今諸仏の三昧無常の大法を虚しゅう座してなすところなしと思わん、これを大乗を法ずる人とす、惑いの糸深き大海の中にいながら水なしと言わんがごとし、すでにかたじけなく諸仏自重三昧に安座せり、これ広大の功徳をなすにあらずや、哀れんべし、眼いまだ開けず心なお永遠にあることを。いや、さすがこういうふうに言われたら、べしっとこう即座にこうクイックじゃなくて、なんて言うんでしたっけ、速攻で叩き返してるって感じですね。現代語訳、教えて言うには、お前が今諸仏の三昧すなわち正しい姿勢での生き方、無常の大法である座禅を無ないように座って何もすることがないと思うなら、これを大乗をそしる人というのである。迷いが実に深いことは、大海の中にいながら水がないというようなものである。座禅すればはやもったいなくも諸仏の自重三昧に安楽に座っているのである。これこそ広大の功徳をなすことがではないか。気の毒に、まあ法の目が開けずに精神も引き続き酔っ払ったままであることよ。まあこの目を開くっていうのはね、今は表現としてはまずいかもしれませんが、とりあえずこのまま読みますね。続き、原文おおよそ諸仏の境界は不可思議なり、真識の及ぶべきにあらず、言わんにゃ不信劣知の知ることを縁にゃ、ただ正真の大気のみよくいることを得るなり、不信の忍な例え惜うとも浮くべきことをかたし、良善になお大役敬意の類あり、おおよそ心に正真起こらば、修行時三学すべし、しかあらずんばしばらくやむべし、昔より法の潤いなきことを恨みよ。現代語訳、押しなべて諸仏の境界は不可思議である。意識作用の手の届くところではない、ましてや信ずることのできない知恵の劣った人が知ることのできるものであろうか。全く知ることはできないのである。ただまっすぐ信ずることのできる優れた文法者だけが、法を聞く者ですね、文法者だけがいることができるのである。信ずることのできない人は余心場教えたとしても聞き入れることは難しい。釈尊が法華経を説かれた領寿山でも、やはりこれ以上新しい教えを聞くには及ばないと言って席を立ち、釈尊から退席するのも良いと言われた連中がいた。おしなべて心に正しい信仰が起こったならば、修行し死について学びなさい。そうでなければ当分やめておきなさい。そして前世からの法の恵みがなかったことを、
おのずから、自ら恨みなさい。いや、痛烈ですね。やっぱりこう今はね、人に優しく的な、結構上司でも先輩でも優しい人多いですけどね。さて、なんかそれってやっぱりこうことを荒立てたくないとか、恨みを買いたくないとか、結構、優しい意地悪みたいになってるというかね。ここの先ほどの例えですね、良仙になおというこれですが、注釈、釈尊が良寿仙で法華経を説こうとした時、5000人の増上マンが、この人たち、おごった人たちがですね、教えを聞くには及ばないと言って席を退いた。釈尊は退くもまたよしと言って退くに任せた。法華経方便本、なんか私もこれ一回読んだんですけど、なんか確かですね、そんなバカなことがあるもんかみたいな感じでですね、教えを信じることができなくってね、途中で席を立っちゃった人たちがいたんですね。そういう話を聞くとね、釈尊ですらそうやって全ての人に教えを聞いてもらうことができなかったわけなので、なので自分の話が通じない、分かってもらえないなんて悩むことはないなって、すごく勇気づけられますね。ちょっと違うような気もしますけど。さあ、続き原文。だから要するに話し合いで解決が全てできるわけでもなし、話し合いっていうものがそもそも成立しないことの方が普通だってことですね。原文、また度胸念仏等の勤めにうるところの功徳を何時知るや否や、ただ舌を動かし声をあぐるを仏事功徳と思える意図はかなし、仏法に偽するに歌た遠くいよいよ遥かなり、また教書を開くことは仏とんぜん修行の義足を教えけるを諦め知り、今日のごとく修行すれば必ず賞を取らしめんとなり、いたずらに資料念託を費やして菩提を得る功徳に偽善とにはあらぬなり、愚かに千万寿の苦業をしきりにして仏道に至らんとするは、なおこれ長江を北にして越智に向かわんと思わんがごとし、また円空に宝目を入れんとせんと同じ、門を見ながら主する道に暗き、それ異法を見る人の公約を忘れん、何の役かあらん、苦笑を暇なくせる春の田のカエルの昼夜に泣くがごとし、ついにまた役なし、言わんにゃ深く妙理に惑わさるるやから、これらのことを捨てがたし、それ離遁の心はなはだ深きゆえに、昔すでにありき今の世になからんにゃ、最も哀れむべし。いや、なかなか痛烈ですね。現代語訳、またお経を読んだり念仏したり等のお勤めをしておるところの功徳をお前は知っているのかいないのか、ただ舌を動かし声を張り上げるのを仏事功徳だと思っているのは実に取り留めのないことである。これを仏法になぞらえようとすると、仏法とはいよいよ遠く一層遥か彼方のものとなる。またお経の書物を開いて読むことは人の気根により頓悟、すなわちすぐさま真実を悟る人もあれば、前後すなわち順を追って真実を悟る人もあるので、うさぎさんタイプと亀さんタイプの人がいると。それに応じた修行の仕方や決まりを仏が教えておいてくださったのをはっきりと理解し、教えの通りに修行すれば必ず真実の実証を、悟りをですね、得させようということなのである。益もなく頭を使って考え巡らし、それでお悟りを得る功徳になぞらえようというのではないのである。愚かにも千万遍の唱えごとにひっきりなしに口を動かして、それで仏像に行き着こうとするのは、やはりこれは車の長江を北に向けて南方の越の国に向かおうとするようなものである。私一瞬これ読んでて、原文読んでた時、越に向かうっていうから新潟の越の話だと思ったんだけど、これは中国の話ですね。南方の越、北にあるからいいんじゃないのってちょっと思ったんですけど、中国の越は南ですからね。また丸い穴に四角い木をはめ込もうとするのと同じである。お経の文句を読んでも修行の仕方がわからないのは、ちょうど医術の書を読んだ人が調剤を忘れるようなもので、何の役があろうか、いやありはしない。
ひっきりなしに口を動かして唱え事をするのは、春の田の蛙が夜となく昼となく鳴き立てるようなもので、いくらやっても到底約利益はない。これはですね、弘法大師も重々神論かなんかでね、喋るだけならオウムでもできるっていうふうに言ってますね。だから真言宗だから真言を唱えてさえいればいいというわけではなくてですね、さあ続き、ましてや妙利すなわち名誉と利益を求める心に深く迷わされている連中はこれらのことが捨てられない。そもそも彼らは利益を貪る心が特別に深いからである。こうした連中は昔もいたのであり、今のようにいないであろうか。いや、たくさんいるのである。こういう人たちは特に気の毒なものである。なるほどね。続き原文、ただまさに知るべし七仏の妙法は徳道妙心の総称に敬心正への学人愛従うて承伝すれば敵視現れて貧事せらるるなり文字修学の発祥の知り及ぶべきにあらず、しかあればすなわちこの偽名をやめて彰子の教えにより座禅弁道して諸仏自重三昧を消毒すべし。現代語訳、ただ間違いなく知るべきである七仏の妙法は、七仏過去七仏ですね、美馬四仏、四季仏、美写夫仏、クルソン仏、クナゴン無二仏、歌唱仏、釈迦無二仏という過去に存在した、7人の仏たち。七仏の妙法は徳道し迷信した自己の真実を明らかにしたダルマ文化の迷信っていうのが明らかな心と書くんですが、自己の真実を明らかにしたという意味なんでしょうね。ダルマ文化の指導者に敬心正への、心にかなって正子に会うと書きますが、敬心正へ、敬は契約の敬、心は心、正は正子の正、絵は解ですね。自己の真実にかない、真実を実証し得得した修行者が気境を共にしてまっすぐ伝えると隠れもない修士が厳然して確かに身につけられるのである。文字の学問ばかりしている法師が知ろうとしても及びつかないことである。こういうわけであるからして、こんな疑い迷いをやめにして、正しい指導者の教えにより座禅弁道して諸仏の自自由三昧を実証とともに身につけなさい。いやー、こんなにちょっと一言聞いたらこんなに返ってきちゃいましたね。3番目のクエスチョンね、ただ座ってるだけでいいなんておかしいと、こういうやつですね。これは他のことにも言えるのであって、例えば親鸞さんのもの、親鸞さんというか「歎異抄」を読んだ時はただ念仏していればいいなんておかしいじゃないかってこういうクエスチョンがあったので、全くその同じですね。いかん、笑ってしまう。さあ時間がなくなってきました。次に4つ目のクエスチョンですが、これもちょっと長いので一旦休憩を挟みたいと思います。それでは、弁道は意外と面白いですね。うっかり読んでしまったけど、こういう何気なく読んだのが面白い時って嬉しいね。気合い入れて読んで面白くない時もあるからね、そう思うんだね。それでは一旦切ります。ありがとうございました。ごきげんよう。